はい、今回はこんな川だったんですね。でもなんか痛いよね。よいしょ。ジェフリーコンドグビア。あ、でも能力的にはまあまあね。で、インテリやからね。スタミナがちょっとないけど。あ、ボランチやね、やっぱね。すごいね。93年ってことはもう30か。やばいな。どんなプレイヤーかって言われても知らんの。でもボランチでしょ、完全に。そんな別にすごいプレイヤーでもないでしょ。現在はマルセイにいるのか。で、国籍は中央アフリカと。あ、フランスですけど、フランス代表になれずに中央アフリカを選んだと。すごいね、もう中央アフリカやったらもう英雄じゃないの。188cm はでかいよな。リーグワン3試合。まあ、フランスリーグで試合出てると。中央アフリカ、そうね。まあ、どんな国かは知らんけど、まあね、ワールドカップのね、開催の出場国増えてるんでね。中央アフリカ、どんなあれか知らないですけど、ワンチャンあるよね。もともとはランスの出身ね。ランスのユースからランスに上がりの。で、セビージャに行きの。出世は早いよな。で、モナコに行きの。で、インテル行きの。で、バレンシア行きの。バレンシアが結構長いの。で、アトレティコに引き抜かれるの。で、アトレティコで3年間ぐらい、シメアレの目で結構頑張ったよね。まあでも、そこまでって感じだったんかな。マルセイユに今シーズンから移籍してきたという感じで。まあ、クラブレベルではどんな感じかって言われても知らんな。まだボランチっていうぐらいしか。で、昔ちょっとインテルにいたっていうぐらいかな。そこでまあブレイクできなかったと。まあでも中央アフリカのね、国籍選んだんで、ちょっと中央アフリカ面白いね。他にちょっと知らないですけど、中央アフリカの選手は。で、中央アフリカでキャプテンやってるんですね。すごいな。すごいな、まさに中央アフリカの心臓やな。サムネそれにしよう。